はようございます。おはようございます。ただいま海老名サービスエリアにおります。神奈川県。朝ごはんの時間なんですけども、海老名行ってきたらすごいね、平日なのに人がまだ朝なのに、人もすごいし、なんかお店の敵屋さんみたいにさ、外に牛串とかあるじゃん、そういうのももうやってるし、すごいね、すごい活気にあふれてました。朝ごはん買ってきちゃいました。米楽、米楽さん。米楽さん、おにぎりけんちんセット。はい、私けんちんで、太郎ちゃんがつみれ、イワシのつみれ汁、ありがとう。おにぎりが太郎ちゃんが桜エビわさびマヨと明太おむすびと、私は明太おむすびと焼きサバのピリ辛南蛮味噌となっております。一食700円でございました。はい。なんか着々と物価が高いですね。ね。いただきます。高いよ。中に吉野家があって、本当は吉野家買おうかなと思ってたんですけど、吉野家のさ、牛丼並みのセット、800円とかして、800何十円だったんだよね。これサービスエリア価格だよね、多分。絶対そうだよね。お店だったらさ、800円とかしてないと思うんだけど、気のせい。おいしい。ついてたけどいる。うまいです。いただきます。けんちんめっちゃお野菜いっぱい、嬉しい。あ、うまっ。うまいよね。優しい。癒される。人参もらってあげようか。人参いっぱい入ってる。その代わりなんか欲しい。いらない。里芋がないんじゃない？あ、食べたよ里芋。じゃあ人参の代わりにあげるね。なんか開け方失敗してみて。お米が美味しい。まず。うまっ。うまっ。ふかふかです。これで200円だったらさ、コンビニのむすびもさ、ちょっと高いよコーナーのむすびとかだとさ、そんぐらいするじゃん。でもお米が全然違う。しかもこれはちょっと高いけど、他の梅とか全部170円だったよ。もっとお店欲しいね、近くに。ちょっと後でどこに店舗あるか調べよう。めっちゃ美味しい。新潟で感じた衝撃のおむすびあったじゃん。それぐらい今びっくりした。ということで出発したいと思います。斉藤でございます。本日これからアメリカンクラシックスに向かおうと思います。海老名からなんでもう20分ぐらいで着くんですけど、東北旅前のシェビーの最終メンテナンスと、あとですね、この間取り付けたここにちょっと見えてる12ボルトエアコンですね、これを稼働するために今までポータブル電源使ってたんですけども、なんとついにサブバッテリーを導入してしまいました。なんだかんだその以前の動画にも出てるんですけど、ポータブル電源で動かすための中継機のトラブルがあったりで使えなかったりしたんですよね。でちょこちょこコメントだったりメッセージだったりで、サブバッテリー組んだ方がいいですよみたいないただいておりまして、お仕事絡みにはなりますけども、サブバッテリーを導入しました。自分で営業してサブバッテリーの会社にちょっと使わせてくれませんかとお願いしてですね、今回バトラーという、サブバッテリーを使わせてもらっております。なんとこのバトラーくん、1個のバッテリーで約5800ワットアワーあるということで、今まで使ってきたどのバッテリーよりも容量がでかいんですよ。なんだけども体格は結構ちっちゃめ、重量がめちゃくちゃ重い。めっちゃ重かったよね、本当に持ち上がらないぐらい重くて、2人でなんとか乗せてみたいな感じだったんですけど、これを積んだおかげで快適に動かせるようになりました。でその時の取り付けの様子をちょこっと動画にね撮ったんですよね。ど素人2人でマニュアルとか YouTube とか見ながら、ミルトンさんっていう YouTuber さんとアイタノさんのサブバッテリーのシステム見ながら組んでみましたので、うちのはもっとシンプルで大したことやってないんですけど組んでみましたので、まずはそちらの動画をご覧くださいませ。バッテリーを乗せる台を作ります。熱い。これバッテリーを乗せようと思うんだけど、このバッテリーがこれです。重たマジ重い。いいよ。この木の上に乗せようか。せーの、いいよ。オッケー。
これです。名前がバトラー。12ボルトの460アンペアアワーですね。重さが48キロあります。これだけで。大きさで言うとさ、ちっちゃいんですよ。25センチ、47センチ、27.5 しかないんですよね。ポータブルバッテリーとかに比べると結構2000ワット級ぐらいの大きさなんですけど、これの容量が460アンペアアワーって書いてあるんだけど、あんまり馴染みがないじゃん。アンペアアワー。いつものポータブル電源だと、ワットに直すと、12.8×460 をやるとワットになるんですよね。そうすると、5888ワットアワー。すごいんですよ。めちゃくちゃでかいのよ。これバッテリー？バッテリーです。ポータブル電源よりは、だからすごいちっちゃいんだけども、何が違うかっていうと、本当にただのバッテリーなのよ。機能が何もついてない。コンセント挿したりできない。そうそう。こう、何もないというね。ここにこれスイッチはこうやってあるんですけど、それも珍しいぐらいなんですよね。だから本当にただのバッテリーだけがあるっていう感じのものになります。サブバッテリー。なんで、ここに自分でいろいろ配線をつけたりしていかないといけないっていうのが、サブバッテリーですね。その分ちっちゃくて済むっていう感じで、今回は旅用に 12V エアコンをやっぱ使わないと、今日もさ、もうちょっと夏バテ気味ですけど、この暑さなんで、キャンプどころじゃない、旅どころじゃないということで、ちょっと今回このバトラーのね、めちゃくちゃ容量のでかいバッテリーを使わせてもらってるんですけど、これがあったらもうポータブルバッテリーいらなくてもいいぐらいだと思う。ただ俺は両方積んでいこうかなと思ってる。ポータブル電源も積みの、これも積んで、これはもうエアコン用っていう感じで、ポータブル電源は予備バッテリーみたいな感じで持っていこうかなと思ってます。これはなんか温度計がついてたり、25度ぐらいの湿度が 57% ぐらいかなっていう温度計もついてると。で、今回何をするかというと、これだけだと本当にここの中に電気が溜まってるだけなので、充電も放電もできないんですよ。なんで、このバッテリーと 12V エアコンをつなげていこうかなと思います。あと、これを充電するためには、車の走行充電って言って、車のエンジンからエネルギーをもらって、正確に言うと車のバッテリーからになるんですけど、車のエネルギーから充電をするっていうシステム組もうかなと思います。それで買ったのがこちら。このレノジーっていうところの走行充電器。これを使うと、車のエンジンをつけるだけで、これが充電されていく。車を走らせるだけでどんどん充電されていくっていうやつですね。だから旅先だと、どこかでね、キャンプをして、キャンプ場からキャンプ場の間の何時間かの間に充電が行われるっていう。うまいことやると、もうずーっと電源サイトなしでもいけるっていう。ってことはソーラーももういらない？ソーラーもプラスで取り込むこともできます。そういうのをここで制御してくれるコンピューターですね。で、これを横っちょに、ここにつけようと思って、今この木枠を作ったわけです。出してみると、結構熱かった。こんな感じでつけようかなと。12V エアコンつけた時も手伝ってもらったって言ってたじゃん。っていうぐらい本当にね、俺は電気関係マジで苦手なんですよ。俺もっと苦手。分かってない今も。でしょ？わけがわかんないよね。これが正解の形なのかもわからない。太郎ちゃんデザインでそのなんか四角い機械がつくのかなぐらいしかわかんない。配電図っていうのがあってさ、理科の実験じゃないけども、車のバッテリーからここに繋がって、ここからこの本体に繋がって、この本体から 12V エアコンに繋がってみたいな配電図があるんだけども、難しいの本当に。ソーラーパネルとかも繋げると余計ややこしくなってくるから、とりあえず今日はこの走行充電器とこの本体から 12V エアコンをつなげようかなと思ってます。この走行充電器から車のバッテリーにもつながなきゃいけないんだけど、それはちょっとまた穴開けたりとか作業が必要だったりするんで、ちょっとまたそこだけ大掛かりだから、今度ね、アメクラにオイル交換に行くんで、その時にそれだけお願いしようかなと思ってるんですよ。で、他にも買った付属品がこんな感じであります。もうわけわからんでしょ。何もわかんない。大まかにはこの配線の線だね。バッテリーにつなぐ線ですね。この辺りをちょっとつなげていきたいと思います。まずはこれとこれを
つなごうと思います。いろんな人の YouTube とかも見たけども、なんか人によってちょっとずつね、やり方が違ったりとかしてね、なんかほんと難しいなって思う。まあ、説明書でいくと、バッテリーのプラスとここをつなぐ、バッテリーのマイナスとここをつなぐって感じなんで、バッテリーのプラスマイナスっていうのはこれですね。ちょっとカバー取ろうか。こんな感じで。はい。ここも電気が流れるとこなんで、こことここを同時に触ったりしちゃうとショートしちゃう。電気が流れるんですごい危険なんですよ。なんだけど、これはさっきのオンオフスイッチがここについてるじゃん。オフにしとけば、ほとんど電気が流れないから、わりかし安全に作業できるっていうことで、その辺もちょっとこれを選んだポイントですね。なんか結構そのオンオフすらないバッテリーが結構あって、繋いだら流れっぱなしっていうやつとかもあるから。走行充電器とバッテリーをつなぐのは、このケーブルで、これがね、14SQ っていう太さ。なんか太さもいろいろあって、こっちがね、22SQ。ちょっと太いでしょ、こっちの方が。その辺のね、太さもいろいろあるみたいで、それはもう、マニュアルだったり、システム組んでる YouTube の方だったり、参考にして買いました。で、まずこれで、こうバッテリーと走行充電をつなげる。もうただの配線になってるから、これにこういう圧着端子っていうのをつけて、その端子をここにつけてあげなきゃいけない。これをちょっと作業していきます。それをつけるためのニッパー的な工具とか圧着する工具とかも用意しました。買ったものは一応概要欄に載せておりますが、うちの動画はあまり参考にならないと思うけど、まあでも、できるだけ簡単に組むんで、シンプルにやっていこうと思います。はい。お、結構やりやすいぞ。でもこの中の導線は切らないようにカットしないと。どれぐらいの力を入れたらいいのか。うい。抜けました。ここに14の8っていう大きさの圧着端子をつけるんだけど、これをこういう感じでギュッとやるんだけど、絶縁キャップを通して、それでここにはめて、こう戻すって感じかな、キャップ。で、これをギュッてやるのに、このでっけえやつが必要なんですよね。よいしょ。抜けた。どんぐらいじゃないの？できた。こう、潰れた。で、このキャップをこんな感じでしまってあげる。で、これをこういうところにこうつけていく感じなんだけど、面白そう。っていう感じですね。面白い。これつくと面白いよね。で、今度はこっちに、これをこのサブバッテリーにつなげるんだけど、これプラス極なのね。でプラス極は、車とかにもよくあるんだけど、このヒューズをかましてあげないといけないらしい。これをこうやってかませないと、電圧とかの異常があった時に、こいつが制御っていうか守ってくれるんで、これをかましてあげないといけないんで、なんとなくですけど、これで切れる。で、また同じく、丸い圧着をつけていくって感じです。ヒューズにつないでやるんだけど、OK。ここら辺で一回切っちゃおうか。奥で。OK。これで抜いちゃいましょう。切るじゃん。はい。キャップ。プニをつけて、赤いプニをプニを入れまして、こんにちは。俺はシルバー。こんにちは。いきます。はい。ガチャコン。ガチャ。もうちょいか。はい。おー。どうだろう。お邪魔しました。どう？抜けちゃう。ポッと抜けます。もうちょっとか。どうでしょう。どうすかな。はい、くっつきました。はい、ここに。はい。で、上向きですね。はい。そう。カバー。はい。あとはここにつなげるだけなんで、できてくると楽しいっすね。ここカバーしちゃおうか。はい。OK。で、ここからマイナスなんで、こいつはこれないんだ。そう、マイナスはヒューズいらないですね。これで一旦出来上がりです。走行充電と一応繋がないんだけど、このソーラーの端子つけといた。あとは、これを車に持ってって、これで1個終わり、今度こっちの太い線をここと
エアコンにつなげます。線だけ用意したら今度車で接続って感じですね。とりあえずこんな感じになりました。走行充電と、ここに今ね Bluetooth の機械をつけて、これをつけるとこれのコントロールがスマホで確認できるみたいです。あと一応使う予定は今んとこないんだけど、このソーラーパネルの端子も出して、じゃあちょっと車の方にセッティングしましょうか。端子をつなげて終わりとなっていきます。はーい。今ねここにスイッチをつけたのね。ここから3本出てるんだけど、1と2があって、1がこっちのサブバッテリー、2がこっちのポータブル電源から電力を取れる切り替えスイッチになっております。一応それでつけました。2に回すとポタ電からエアコンの電気取りますみたいなつけてる感じです。すごくね。なんかでもこう2個あると割と場所は取りますね。そうだね、もうちょっと寄せるけどね、こっちは、まあ予備なんでなくてもいいかなっていう感じ。長旅だったら持っていくと便利かなっていう。そうだね。これでついてくれれば OK なんですけど、でもなんか作業はね楽しかったです。車のバッテリーから来るってことは、車のバッテリーがどんどん消費されていくのか。エンジンでどんどん電気を発電するんで、なるほど、問題はないんだよね。仮止め。はい。 OK。 おー、とりあえずここまで OK。 お、なんか横についてるやつが光ってる。光った。電気供給された。感動。次がこっち、はい、こっちに電気が行くかどうか1番にします。 OK。 スイッチオン。来た。来ました。ついた。よかった。今嬉しさで釣ったわ。すげえ。こんななんか組み立ててこんな風につくんだ。アプリがあるんで、残りが 48%。 ここに今使ってるパワー、755。このまま使い続けると4時間使えますよみたいな出るんで、はい、下にね置いといても制御できるという感じです。できたー。あとはちょっとこの辺の配線を隠したら OK なんで、あとねバッテリーもちょっとこっちに、念願のサブバッテリーです。すごい。2番に切り替えたらこのエコフローになるの。スイッチを2番にしたらこっちのバッテリーに切り替わるっていう感じです。すごいですな。これでね両方使えるという。面白くない？つくと。あとは最後にアメクラ行った時にね、あそこの走行充電器と車のエンジンにあるバッテリーをつなぐと、走りながら充電ができるようになる。で今これずっとつけてたらバッテリーは空にはなるんですかね？空になって充電する術がないんで、今はいはい。コンセントからも取れないんですよ。走る車ありきだね。家のコンセントとかから充電するには専用の機械を買わなきゃいけないんですよね。じゃあ別にRVパークで電源サイトだからとかそういうのも特に必要としないというか。必要としないんだけど、でもせっかく RV パークとか行ったら充電したいじゃん、はい、なんで別で機械を買えば充電できるんだけど、まあそれも2万ぐらいするんで、ちょっととりあえずはこれで運用してみようかなっていう。無事にサブバッテリーを取り付けすることができました。ありがとうございました。ありがとうございました。いろいろ教えてもらったんだけど、いまいち理解できなくて、できるだけだからシステムをシンプルにして、それでなんとか理解することができたんで、なんであんなこう難しいって思っちゃうんだろう。出来上がってみたらこういう風にするんだったんだよねって言われたらすごいわかる。まあね、電流がこうプラスから流れてきてマイナスに戻っていくっていうのは全部同じなんで、ただこういろいろさ枝分かれしていくとさ分かんなくなっちゃうんだよね。残りが走行充電なんですよ。走行充電器っていうのも取り付けたんですけど、レノジのね、そこからこのシェビー君のバッテリー、このボンネットに入ってる車のバッテリーあるじゃん、あそこにつないで、車ってこう常に発電をしてるんですけど、エンジンかかってるとその発電力をサブバッテリーに持っていこうっていうことなんですよね。最後に車のバッテリーからサブバッテリーまで、走行充電器までを配線伸ばすんだけど、ボディに穴開けて通した方がいいよっていうことで通す場所がなくて、それでちょっとさすがに
穴開けできないわと思ってそんなんできない。今回、ちょうど東北旅前にホイール交換とかメンテナンスでアメクラさんに行くので、これからね、このタイミングでちょっと配線も一緒にやってもらおうかなと。それができたらもう完成です。すごい、ついにここまで、ほんとひと夏かけて。本当だよね。壊れたりうまくいったり、断念しそうになったり、ほんとひと夏丸々かけてって感じだね。でこれでついてしまえばこうやって走りながらバッテリーの充電ができちゃうんで、今までみたいに電源サイトに毎日頼らなくても、それは本当に本来そうなりたかったから助かります。あとは車が持ってくれればって感じだよね。そもそもにね、結構移動が続いてしまう予定なんで、だいたい行って帰ってきて3000キロの旅となりますが、意気込みのほどはいかがですか？そうだね。違う人出てきた。着いたよ。到着。メリメ行こう。お散歩行こうか。散歩行こうか。メリー行かない？待ってる？行かないんだってメリー。太郎ちゃん、あれ？太郎さん。はい。メリー一歩も動かない。ここに座ってるから。メリーさんだけじゃあもう寝てな。でもメリーが行かないとね、そいつ歩かないんだよね。行こう、ちょっとだけ行こうじゃん。ニーニー足ちょっとだけ行こう。ニーニーお散歩ちょっとだけ行こう。メリー嫌なんだって、歩きたくないんだよ。ちょっとあっちまで行こう。じゃあメリーがいないと嫌なの？帰る？じゃあなんでやねんもうちょっと一目散に帰ってきましたもう行きたくないってメリーがいないと嫌なんだよね。分かったよ。じゃあもう戻ろう。これってさ、このなんで4つあるの？これはデュアル、要はこのトップでも取れるバッテリー。どっちでもいいっちゃいいんだ。そうデュアルタイプ。へえ、そういうタイプなんだね。じゃあもうこっちから取ってもいいし。そうだ、これがもう1個あるんだったら上から。大丈夫じゃない？大丈夫？こんぐらい大丈夫じゃん。穴が1個開いてる。穴開いてる？あったやったこれ。1個穴開いてる。あ、なんか来てるな。全然ちょうどいいとこだよ。全然大丈夫。ちょうどこのほら絨毯の割れ目で、いいじゃん。ここゴムだけ突き破れば。仕事してました。楽天のセールの設定ですね。めちゃめちゃ久しぶりに見たらなんか画面変わってたわよいしょ。今ねちょっと中のセッティングしました。こんな感じで外から引き込んでもらいました。穴開けたってこと？穴ね、なんかここにねもともと開いてたみたいで、カバーも多分してくれてる。引っかかって破れたきとかそうないように。これで終了です。すごい。ちょっと繋いでみますんで。めっちゃエアコン当たってる、この頭の毛今こっちの作業してるんで、はい、エアコンはこれで切り替えて、この間つけたスイッチこれで切り替えて、今こっちのポタ電で稼働してます。で今この引き込んでもらった配線を最後この走行充電につけてセッティング終了です。ありがとうございます。撮ってるよ。緊張する手が震えるヒューズどんなちゃんとつけてくれたんだ。もうこれ終われば大体完成ですか？その中の引き込んでもらったやつは今つけたから、そこに電気が流れてエンジンかけて充電されれば、このさゴム手もらったんだけどさ、これ手汗やばくない？びっちょびちょっす。びちょびちょです。ふやふやになっちゃったじゃん今電源入れます。来てます。サブバッテリーへの合計充電量520ワット。来ました。これがこれの Bluetooth で、もう一個こっちのバッテリー本体の
アプリがこれなんですけど、あ、来てます。430、440充電中。おおー、来ました。おめでとうございます。おめでとうございます。充電されております。充電されております。できました。成功しました。ありがとうございます。そうそう、これここに今、ほらこの、これでエアコンつけると179になっちゃった。例えばこれで走ってる体で、おあ、上がった上がった400ぐらい。このぐらいでおかげさま。おかげさまです。久々イエーイ。やったぜ。やべ、2杯一気になくなった。喉乾いた。トマトラーメン、ご飯セット、それ大盛り。うわやってんね。太郎ちゃん。ー、やばい。こぼし。うまいよね、やっぱり。おいしい。やばい。ごちそうさまでした。腹パンです。マジ腹パン。赤ずきんちゃんに出てくる狼いるじゃん。狼にさ、お腹の中にさ石を詰めてさ縫うみたいなすごい話あるじゃん。あれの気分。石入ってるんですか？重たい。もうご飯締めセットにしちゃったんだよ。締めのリゾットを楽しみたくて。そしたらスープもさ全部お米に吸収されるでしょ。だから全部食べた。もう一滴残らず全部ね。あー美味しかった。無事にシェビーもグレードアップしましたね。うん、おかげさまで。アメリカンクラシックさんのおかげでさらにエアコン機能がパワーアップしました。充電しながら走ることができております。はい、ありがたいですね。ありがたいです、マジで。東北旅行くにしても合間合間で走行充電ができているというのはとてつもなく助かります。本当だよね、全然違うよね。ソーラーの力だけだと足りないなっていう日も多かったんで。弱いからね。もっといっぱいソーラーパネル貼ってれば違うんでしょうけど。ありがとうございました。あざした。それでは帰ります。静岡へ。綾瀬から乗る感じっぽいですね。綾瀬。またね、神奈川県。今中井パーキングまで着いたんですけども、順調に発電しております。アイドリングでも370ワットぐらい充電しているので、高速走ってたらね、やっぱ550ぐらいいくんで、だいぶこれで復活できますね。ありがたいですね、これで。ね、バッテリー自体にこのアプリがついてるからめちゃくちゃ便利です。走行充電器ここに取り付けて、この後ろにバトラーのバッテリーを入れております。ここからちょっと見えてるけど、ソーラーは今外しております。でここで隠せばもう完璧と。100均の布です。何100均の布です。これね、いや十分じゃないですか。100均のポールと100均の布です。十分じゃん。可愛いっすよ。車のエアコンとね、バッテリーのシステム、これで一応完了ということになります。今月末からの東北旅に挑みたいと思います。ちょっとでもね、電源ない場所で新たなチャレンジしていきたいと思います。また長編の動画見てもらえたら嬉しいです。よろしくどうぞ。はい、ここからあと2時間ぐらいかな。気をつけて帰ります。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さようなり。さよなり、ありがとうございました。ありがとうございました。帰るから。顔